何この数字。今日はオムライスを作ったわよ。ありがとうママ。あれ、数字が減った。私の一部一つあげる。ありがとう。どうして数字が減るのかな。まあ可愛い子ね。ありがとうございます。そうか、お礼を言うと数字が減るんだ。あしこ、ハンカチ落としたよ。拾ってくれてありがとう。ちくん、数字ゼロで爆発しちゃうんだ。1時間目は算数です。しまった、教科書忘れちゃったよ。仕方ねえな、貸してやるよ。その、おい、ありがとうぐらい言えよ。ありがとうございます。どうしよう、もうお礼が言えないよ。りくくん、今日お弁当作ってきたの。そうなんだね。りくくんのために作ってきたんだよ。うん。もう、お礼ぐらい言ってもいいじゃない。ごめん、実は。もう知らない、りくくんのバカ。そんな。ありがとうゲームを開始します。りく、先生にありがとうと1億回言いなさい。ちんたらするな、早く言え。